引っ張るのっていうのはなんか吸盤みたいのでこう、専用の接着剤をつけて、はい、ああなるほど。でこういうのはい、いろんな形のこういうタブがあるんですけど、でいろんなこう、分かりやすいの、はい、でここに、こう糊をつけるんですよ、専用の、はい、これをペタッと貼り付けるじゃないですか、はい、こういうので、これで引っ張ったり、引っ張るんだ。なるほど。スライディングハンマーってこういうので、はい、こういって、引っ張る。なるほどですね。これがなかった時は押せないところは直せなかったんです。はいはいはい。で今これがちょっとかなり前ですけど出てきて、はい、これによって押せないところが押せる、引っ張り出せるようになって。なるほどですね。ただ万能ではなくて、はい、結局点で押してデントって直すんですよ。はい、点でこう工具のこういう先っちょで、はい、こう押して直すんですよ。そうすると、縮めることができるんですよね、鉄板。でこれの場合は接着剤をつけてこうやって引っ張り出すんで、はい、引っ張り出してこう収める感じなんですよね。だから、押すのがコンピューターでいうと64ビットだったら、引っ張りだと16。ああ、そういうことですか。やっぱりなるほど。だから難しいのとか、難しいというのは、複雑な形でへこんでるとか、あと深く鉄板が伸びてるのはこれでは縮みきれないですよね。押すと縮めることができるんですけど、なるほど。その辺の差があるんです。あ、なんか戻ってる。今はこうしてる。はいはい。多分カメラには全然映ってないんだけど。動画さないと映るんですよね。一応ね動画で撮ってるんですけれども。多分見える位置は僕の目線のところにあるんで。そうなんですよね。その角度だと見えない。雰囲気で。友也さんの他にはですね、どなたがご出演されるんでしょうか。ほとんど、す
これ全部どうすんの？